はい、皆さんこんにちは、ミカミックスです。ライブアライブ近未来編第4回かな、やっていきたいと思います。液体人間誰がやるかっていう話ですね。で、それで無法松がどっか飛び出していっちゃいましたというところで聞いてみよう。バカなことはしたらダメ。ケンイチさん、松さん、お父さんみたい。あれ今どっち香り、あ、香りか。俺がブリキ大王に乗る。超能力なんかないくせに。松さんどうする気かね。この子たちだけは何があっても。園長先生すごい不安。三沢でも勝てない。助けて三沢。三沢めちゃくちゃ慕われてんな。何の話。お父さん早く迎えに来て。いや言えない。真実を話すことはできない。真実は時に残酷だ。黙っていた方がいいこともある。で、あれは別にもう光ってんのはいいでしょう。で、こいつらずっとうろついてんな。で、こいつ一回ここで止まるからな。え、見つかっちゃったよ。この長距離で見つかったか。全然経験値入んないんだろうなと思ったら変なやつがいるから。いけねえ、超邪魔くせえ。フレームイメージで一掃する。やがれ、乗れ。何それ。でもこのブルドーザーは倒せないか。ちょっと待って、パンチ48とか当たんの。やたらんわ。セメントん、なんだ、動きが多分鈍くなってる系か。火炎瓶無駄だって。チョコ材なものをエルボーで仕留める。乗れ。ブルドーザーがいることによって経験値がアップしてほしいんだけど。どんなもんや。よし、レベルアップ。いいねいいねいいね。攻撃力1、特攻が上がっていくけど、ホーリーゴースト結構レベル上げ必要かもな。魔法みたいなの覚えるからね。寿紹介。何じゃ。いいもんあるぜ、いいもんあるぜ。で、強化パーツ。これタロニモの HP 強メニューで選んでこ。え、そういうこと？え、強化パーツ、ヒットポイントはヒットポイントでいいけど。あ、命中回避。ちょっと待って。メインメニューアイテム強化パーツから使用できます。はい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 。はい、攻撃力上がってくれよ。なんかないかな。いいもんあるぜ。へそごま。なんかひらめいてくれ。きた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 。こんなもんから何ひらめくんだ。こいつができたぞ。スウェット。なんじゃ。とりあえずいろいろやってみよう。これだってスウェットからさらになんとかならないの。ポーション味方全体。いやいいな。渡辺ワッペンとかだってどうなの。こいつができた。なんてな。失敗。なんじゃ。え、なくなった。いいもんあるぜ。
たい焼き、延長飲み物は？スウェットばっかりだ。なんじゃ？いいもんあるぜ。じゃあ逆にスウェットは？こいつができたぞ。これは失敗だな。なあ。ちょっとアイテムがわからん。手投げ弾とかもな。写真ちょっとやってみてもいいかもしれない。おしゃれパール。ちょっとやってみるか。なんじゃ？いいもんあるぜ。おしゃれパール。おお。これ無理なんだ。なんじゃ？いいもんあるぜ。じゃああと写真でゲットこう。ライダーベルト。なんかいいのになった気がする。かっこいいベルト。ちょっといろいろ装備しよう。もうここら辺全然装備してないからな。おしゃれパール。物理攻撃、まあ物理攻撃物理防御両方あるからライダーベルトにしよう。ボーリングの弾、これは変えらんねえな。おしゃれパール、どうなんだこいつ。でも物理攻撃っぽいよな。特攻っていうよりはこれにしよう。よし、でちょっと読むか。松のやつ、大見え切っておきながら結局は動かせずに酒飲みに行きよった。まあそれが現実だ。酒飲みってことはバーに行ったってことか。逃げられん、こいつらの包囲も。げえ、すげえ変なのが出てきやがった。完全に壁だな。燃えるか。ホーリーゴーストって何？反撃専用。くらいやがれ。でも反撃技があるってことは。そらよ。いやー勝て。やはり塗り壁はかなり鉄のカーテンとかなんだよ。ホーリーゴースト。へっ、強い。あ、でもこれさ、飛び越えられないよね。そう、飛び越えられないんですよ。タロイモキックも当たるだって、こいつそういう範囲じゃないからな。タロイモパンチ、硬すぎる。だがこいつを倒す。弱点は光か。ホーリーゴーストしかない。威力中。ちょっとこれで一回周りを排除しよう。くらいやがれ。108ジェットナックル。てか普通の敵も強くなってんなこれ。脳天勝利。いやダメ、勝て。こいつマジで勝て。だよ。いやお前じゃねえ、間違えた。まだヒットポイントはあるな。エルボーでちょっといくか。65スタンガン。まあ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 、このくらいだったら。倒した。おお、めちゃくちゃ経験値上がる。これもう1レベルくらい上げた方がいいか。ちょっともう1レベル上げよう。どんなもんよ。俺も成長したもんだ。よし、レベルアップ。フリーズイメージいいね。じゃあバーへ行きますか。バーマタンゴいた。なんだ、俺を笑いに来たのか。
こう見切っても所詮何もできねえんだよ、俺みたいなダメ人間も。待つ、心を読む。念力、要は集中力だろ。くそ、精神力を高められるもんがあるな。それは一体。目的地が分かんなくなってしまった。なんだ。めっちゃ取り囲まれてる。げっ、燃やされてる。実力更新でだ。てかさ、他のさ隣の家とかいい迷惑だよ、この区画一体で。マジでここのさ警察とか何やってんの。ま、でも陸軍が完全に筑波研究所と癒着してるからな、機能してない可能性が大いにある。クルセイダースが火をつけて、太鼓がカオリちゃんを助けに入っていって。俺が行く、みんな逃げろ。タロイモに行かせればいいじゃん。タエコ姉さん、カオリちゃん、離せよ。なんで正面から行くの。そう、隣っていうかさ、寝てるとこ分かってるんだからさ、左から入ればいいじゃんと思うんですけど。やっち、アイテムかと思った。香りは俺が助ける、外に出な。意外にまだ大丈夫なんだ。あれ、いない。どこへ行った。はてなはてなはてな、パパン。一個一個見ろってこと。火の手が。どこだ。ここの水のところです。水出してれば助かるかもしれない。あ、そして目的地が立った。あ、火が消えてる。カオリ、カオリ。まだ生きてる。お兄ちゃん大丈夫か、カオリ。いや、こういう時こそタロイモの出番だろう。亀の甲羅で守れないのか。ブリキ台を動かしに来た。何を言っとる、お前さんじゃ。今度はしくじらねえ。さあ、ブリキ大王に乗せろ。いや、そんなことより子供ハウスが。そいつはマタンゴ。そんなにたくさん食うと死んじまうぞ。
いにしえの力を持ちて飛び立たん。動きおった。でもマタンゴって何なの？ただのキノコではないな。これ完全に家崩落してんだろ。私があるの、ごめんなさい。今まで私ひどい女だったわ。じゃあプロポーズ喜んでお受けします。メイコさん、ヨシカズさん、後ろばあちゃん何なの？うめさつけそうか、だいぶ地下に潜ってたから、その地下通路の道がこの泉に通じていたのか。やばくないかこいつ。大丈夫か？大丈夫はないよ。筋力を増幅しおった。バカ野郎、死んじまうぞ。バカ言っちゃいけねえ。無法末は死なねえんだよ。ブリキ大王ある限り男無法末死んだりしねえ。いやよくやっちまえって思うよな。げえ、何これ。こんなん使えるんだったら最初から使えよ。かなり効いてるし。
粘動力、粘動バリアだな。いや攻撃にも転用できる。 お前ら乗ってたの。香りは何を思う、マッツさん。大バカ者目が動きよったって心の中はウッキウキじゃねえかよ。お前の親父と俺は敵同士だった。なんでそれ心で語るの。俺は当時クルセイダーズのリーダーだった。あいつは機動部隊の隊長さ。陸軍が開発した技術をめぐって日本中は大混乱。お互い浮き足立つ部下を抑えるので手一杯だ。いたちごっこはもうやめだ。陸軍と手を結び、これ以上犠牲者を増やしたくない。バカ言うな、あんたは騙されてるんだ。お前たちの抵抗くらいで陸軍が引くか。大人になれ松井。あんたも所詮山崎の犬か。やむを得ん。全面対決にはしたくない。すまん松井。俺の方が一瞬早く引き金を引いちまった。いくらお前たちに罪滅ぼしをしようが許してもらえるこっちゃねえ。ケイツさん、ケイツさん、しっかりして。まだだ、まだまだ死んだりは死ねえ。日暮里へ奴らの野望を砕きにな。ダメよ、行かせないわ。明日行けばいいじゃない。今日はもうダメよ。うるせえな。男のけじめに女が口出しすんじゃ。
死んだか。終わりじゃ。よくここまで持った。降りてくれ。みんな降りてくれ。素直に降りんだ。タロキチはいいんだ。さすが相棒。あれ、ああタロキチ。松はしんなりしねえ。このブリキ大王がある限り。行くぜ松、日暮里によ。スーパーサイヤ人になった。松はいいやつだった。これがインコ様みたいなやつか。来いコッパ、陸軍の名にかけて貴様を倒す。迎撃態勢は完全ということだ。あれ、めっちゃくちゃ機械がいるんだっけ。ちょ待って待って待って、これどういうこと。おおおおおお、ショーでマジか。これ完全にさ、私物化されてんじゃねえかよ。ハロゲンレーザー、ハロゲンレーザー。いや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 、決まったなとか言ってるけどさ、キックとか当たんのこれ、戦闘機に対して。バルカン砲、まあまあ効くな。ヒットピートが尋常じゃねえんだけど。ジョブジョブ弾って何。爆弾投下、壊せ蹴散らせ悪の道。いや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 、ひゃ、どんなもんや。強すぎる。まあさすがに経験値はないよね。待って待って待って、おお撃墜した。とりあえずスーパーサイヤ人になっている。ということでブリキ大王始動したところになりまして、多分次で終わるかな、近未来編は。というところで今回はここで終了したいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録高評価していただければ幸いです。